俺はこの世界の人間じゃない？戦士になれだって？普通の高校生だったはずの俺、新庄東也は異世界から来た3人の獣戦士と共にダークノイドという奴らと戦うことになってしまった。獣戦士ガルキーバ、時空を超えた伝説が今始まる。